どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もこのちっちゃくて薄い G ラボの薄レレウクレレガズモデルと、簡単バージョンでこの、初めてウクレレコンサートサイズを使ってこれで、ウクレレレッスン始めていきましょう。はい、その前に3つお知らせです。はい、お伝えしていただいておりますように、はい、ガズレレ2年ぶりのイベントです。はい、言っていきます。8月18日仙台、9月の2日名古屋、で9月の9日の東京と10月21日の、東京大阪はですね、ありがとうございます、チケット完売でございます。どうしようという方、他の場所またチケットご予約できますのでお願いいたします。はい、続きまして11月の2日は、横浜になっておりますからね。はい、ちょっとあの皆さんぜひチェックしていただきたいと思いますので、リンクをここに貼っとくのと概要欄にも貼っておきます。ガズさんに会いに来てください。あと2つ目のお知らせは、はい、このね紫色の本が発売になってますよ。100曲入りめちゃくちゃいい選曲ですから、皆さんこっちの方のチェックもお願いいたします。はい、3つ目のお知らせは、いよいよ明日に迫ってまいりました、横浜の大桟橋というところで開かれるウクレレピクニックというイベントに、いつもこの使ってるガズが使ってるこの G ラボのウクレレたちのですね、ポップアップショップがオープンいたします。移送したりですね、いろんなラインナップを見れたりとかですね、あといろんなグッズもありますんで、ぜひ皆さんをあの お越しくださいませという3つのお知らせをさせていただいた上で、さあ今日も、ウクレレでちょっとね、今日はね取り上げる曲渋いです。めちゃ渋な曲いきます。サントリーオールドウイスキーという昔ですね、僕の子供の頃ねよく聴いたなという渋い曲、夜が来るという曲があるんですよ。だんだんルンバンチュビラルンおえおう、ああいうあのやつです。もうあのやつ、あれね、夜が来るっていう曲なんですよ。はい、で小林亜星さんの作って歌われているということなんですけど、ちょっと調べてみたらコマーシャルではですね、外人さんが歌っておりまして、しかも歌詞がなかった、全部スキャットっていうんですね、このドンディンランドスキャットで行われていたというんですけど、その後、小林亜星さん自らが日本の歌詞をつけてやったというバージョンがリリースされたということで、ちょっとそれに近いバージョンで、やってみようと思います。1968年だもん、この曲作られたの。いやー、いい感じのね、渋いもうブルージーな感じになってるんですよ。今回かなりねガッサテンションを上げ目で再現していきますね。皆さんこれね楽しいですよ。ぜひ取り組んでいきましょう。いつものように2バージョン、最初のバージョンは初心者の方でもなるべく簡単にできるようにしているガズレレ流超シンプル簡単バージョン、渋くゆっくりいきましょう。このテーマは渋いですからね、それこそウイスキーロックでね、こう舐めるように今度たしなむような感じでやりたいと思います。後半はかっこいいバージョン、そこにはちょっとねリズムが加わります。このリズムをキープしながらこの歌を歌うっていうのも気持ちいいんですけど、やっぱりちょっとかっこいいバージョンですから、なかなかの、リズムキープの、濃度があるんですけれども、楽しんでやってみようと思います。2バージョン最後までぜひともご覧になってください。さあ皆さん音楽を始めましょう。音楽ってですね、聞くのも最高ですけど、やる方がもっと最高なんです。今まで音楽やってみたいなと思ったけどなかなかチャンスがなくてという方や、挑戦したことあるんだけどもう挫折しましたみたいな方、あっという間にできるようになるのがこの今ご覧いただいているガズレレのウクレレの、方法なんでございます。もうちょっとしたらですね、ここにねリンクを貼ります。いや、やってみたいなと思われた方ぜひここに行ってみてね、やってみてもらいたいんですけど、このリンク先はですねこうリストになってまして、上から順番に動画見てウクレレ触ってるだけでどんどん演奏できるよということなんですけど、これがものすごい勢いでもう皆さんにあのシェアされておりまして、もう何十万人の人がウクレレで音楽スタートしてます。皆さんすぐできますからね。それではここのリンク行ってらっしゃい、クリック、いってらっしゃい。そこには今までガズが取りためた曲も1800曲以上、課題曲もあります。皆さんの好きな曲もきっとあると思いますよ。いっぱいあるんで、もしね、こんな感じで調べてみてもらうの最初いいかもしれないです。やってみたいなと思う曲名と、スペースガズレレと言って、YouTube で検索する。これがね、いいかと思います。さあ、それではやってまいりましょう。サントリーオールドウイスキーのコマーシャルソングで、ああ、もう本当に有名なあの渋い曲、夜が来る。ガズレレ流シンプル簡単バージョンゆっくりとやってみます。ワン、ツー、Three, four. Oh,
のサントリーオールドウイスキーコマーシャルソングの夜が来る、やってみなさい、ガズレレル簡単バージョン。もうなんか渋いですよね。なんかもう思わずあのブルージーの世界に入っちゃうなみたいな、あの空気感出したくなっちゃいます。ちょっとガズさんもね、変にテンション上がっちゃいました。ぜひ皆さんこれ取り組んでみてください。今聞いていただいて分かったと思うんですけど、これね多分皆さんね、あの聞いてるバージョンはこの歌詞がないバージョンだと思うんですよね。これもちろんコード進行一緒ですから、ドンドンダンドンドビドビンウェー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 っていうのもいいと思うんですけど、まああのこの歌詞のバージョンすごく素敵で渋いなということでやっております。で本来だともっと感想部分が長かったりとか、もうちょっと繰り返しがあるんですけど、今回ガズレレオリジナルバージョンの1番と2番やった後、もうラストのバースにあの行ったというような感じのオリジナルアレンジバージョンになっておりますので、そこのところご認識くださいませ。もしフルコーラスあの原曲通りやりたいなという方は、あのコードは一緒だから歌詞を書き加えて、いずれオリジナルの楽譜作って練習スタートしてみてください。まずねガズレレの、簡単バージョンに合わせて練習してもらって、歌詞とコード出てますからね、一緒に、練習していただいて、1個目のゴール設定としては簡単バージョンのガズさんと一緒に演奏できたらもう素晴らしいと思います。はい、もし一緒に演奏できるようになった方は次のステップにどんどん行きましょう。次のステップは何かというと、今度はガズレレ YouTube を一切見ずに皆さん一人だけで歌ってリズムを生み出して音楽を生み出す、これをやっていただきたいなと思うんですけど、最初から歌詞とコード丸暗記するのは難しいでしょうから、最初のうちは楽譜を見て、見ながら何回も何回も練習して、いずれは覚えちゃって、それこそ夜ですねウイスキー飲みながらね、これを渋くウクレレで弾くみたいなのが最高だと思うんですけどね。はい、楽譜練習がいいと思います。でも楽譜ってどこにあるんでしょうかということだと思うんですけど、安心してください。今の演奏はですね、このガズさんの書いてる手書きノートを見ながら演奏していきました。これですね、はい、夜が来る、こんな感じになってるんですけど、はい、もうちょっとしたらカメラにこんな風に大きく映して、みんなもこんな風に書いてみたらいいよっていう風にシェアしようと思うんですけど、今とっても便利なサービス、これが始まってます、ガズクラブ。このガズクラブっていうのは一体何かというとですね、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日取り上げたこのサントリーウイスキーのコマーシャルソング夜が来るを含む、ガズが今まで手書きで書きまくってきた膨大な数のノート書くのもう山のようなストックがあります。その中から皆さん毎月5曲、私この曲が憧れてたんだよな、この曲やってみたいなって感じで選んでいただいて、お手元に毎月5曲ね、即座にデジタルデータとしてダウンロードしていただきます。この楽譜もちろん全部ガズレレ YouTube の動画と関連ついてますからね、はい、すぐに練習開始できるよという画期的なサービスになっております。そしてこのガズクラブはですね、楽譜のダウンロード5曲だけじゃなくて、はい、いろんなコンテンツをやっています。毎月2回行われている全世界中から参加があるガズクラブメンバー限定のオンラインライブセッション大会、ガズオン、これ毎月2回めちゃくちゃ盛り上がってます。ぜひ皆さんガズクラブ入っていただいて、楽譜の他にこのライブイベントも盛り上がっていきましょう。でちょっとこれとは違う流れなんですけど、このガズレレ大学というものも始まっています。こちらはですね YouTube メンバーシッププログラムということで、毎月590円の活動費を頂戴して、毎週2回のライブ配信による講義です。いつもテーマ曲を決めてものすごい深掘りしています。で質問もし放題です、そのチャットでね、はい、こちらもかなり盛り上がってます。このパソコンでこのね動画見てる方、ここにメンバーになるというボタンがあると思うんですけど、このメンバーになるというところに入っていただくと、そこに参加できるようになっております。そしてこのガズレレ大学はですね、すごい結構深いことをやっていきますんで、始めたばっかりの初心者の方はちょっとね押し付けないかもしれないんで、ガズレレプログラムで16ビートぐらい練習してできるようになったらね、まあ、入ってくれるのがいいかなということでお勧めしております。ぜひぜひチェックの方よろしくお願いします。あとねラジオ配信をしてるんですよガズって。毎朝7時半からスタンド FM というアプリ内で、ガズラジと称してガズが毎朝歌といい話をしております。こちらどなたでもタダでいつでもどこでも聞けるというものなんで、ぜひ皆さんガズラジ聞いてみてください。さあ、それでは楽譜の方を見ていきましょう。サントリーオールドウイスキー夜が来る主題歌でございます。どんどんディンダンシュビダブンって書いてありますね。小橋亜星さんが作られたということで、歌ってもおられるということですよ。はい、見ていきましょう。これね、かなりシンプル。ほんと、いいですよ。めっちゃいい。ワンブロックこうでこうで、イントロ、この短いイントロがあって、こっから歌が始まるんですけど、こう、ダンダンドンドンシュビダドン。夜が来る、渋いなぁ、もう本当に夢に出てきちゃう、これ。はい。これ見てもらうと分かるように、こんな感じで、ここまでで1枚みたいな感じで表現になるのかなと思うんですけど、まあまあ、こうやって映しとくので、上の4行ぐらい映しとくので、これ、お時間ある方はですね、ノートなどに書き出して、自分のペースでちょっと練習していってください。で、このガズクラブに入っていただくとね、さっき紹介した、このデータ、これがもうデジタルデータとして皆様のお手元に届きます。ガズのノートの特徴ですけど、いつもこの歌詞の上にこれある、この点ですね。どんどん、りんどん、チュービダロン。
夜が来る。はい、この点と、点がポイントで、あと歌詞カードには出てこない、この伸ばすところとか早く歌うところ、これ来るっていうのが早く歌うから、こうクッてこういうふうにつくとかね、こんなのがとっても参考になると思いますので、ガズクラブで楽譜ゲットもご検討お願いいたします。すごく便利ですよ。はい、あ、じゃ あ, あのお時間ある方はこうやって写していってください。今一時停止でね。はい、でここが1番の後半かな、 ここの6行でね、ここの6行で1番ってことなんですよね。コード進行すごくシンプルなんですけど、ね、いいですよ、これ本当渋い。で、ここと伸ばすとかいうのはこれ見ておいてください。で、ここから2番ですね、2番。で、コード進行全く一緒なんですよね、これ。で、ここで、2番をやって歌詞が変わってきます。渋く、この世界観表現したいな。で、なんと今日、この曲、2枚にわたっております。はい、ここね、ちょっとオリジナルアレンジバージョンで、これでもショートカットアレンジバージョンなんですけど、最初、ダンダンドゥ、これスキャットできました。おえおおおおお、ダンダンドゥンデンシュービで、アブンドン、ダバダバみたいな感じでやっといて、最後のもうエンディングの、Dreaming in the Night っていうところで、やってます。最後ね、夜が来る、夜が来るで、もう Am で終わったというのが、ガズレールオリジナルのアレンジになっております。ぜひご参考にしてやってみてください。じゃあ出てくるコードちょっと解説しましょう。今日出てくるのはね、コード6個です。C と Am と F と Dm、G7、E7 ですね。この6個はですね、めちゃ簡単入門コードですから安心してください。今映ってるこの6個は本当に超簡単ですよ。これです。ガズレール必須コードのメンバーでございます。このガズレール必須コードって一体何かというと、このちっちゃいクレールで音楽始めたいなと思っている方に一番最初に覚えてもらいたい入門コード10個のグループの名前でございます。10個もあるのかと思うかもしれないんですけど、入門コードだから1個ずつ見たらどれもめちゃ簡単。だけどいっぺんに10個ドンと頭に急にね、一斉に覚えようと思うと、押さえる場所ともうコードの名前ごちゃごちゃになりますから、私が皆さんの頭にスイスイ覚えられちゃう、めちゃくちゃいい動画を撮ってます。ここにそのね、コードがあっという間に覚えられる素晴らしい動画を撮ってるんで、皆さんここ必見ですよ。覚えてください。今日はそのうちの6個ですから、これはね、コードは簡単ですね。これね、難しいか簡単かって言ったら、この曲演奏は簡単だと思います。なんですけど、やっぱこのね、歌の世界観ですよ。もうなんか、なんていうの、そういう雰囲気で歌いたい。こうなんていうの、スーツ着てさ、ニューヨークみたいな感じで、こうバーでさ、この丸い氷が入ったこのロックグラスのウイスキーをこうなね、たしなみながらこう、ダンダンドゥンダンドゥビダル、もうね、そういうイメージを描きながらね、歌っていきましょう。これ気持ちいいっすよ、マジで。本当にガズさんね、もう本当にハマっちゃった。皆さんもぜひこれ夢中で練習してください。じゃあここからかっこいいバージョンの解説入っていきましょう。コードは全く一緒、ただただリズムですね。今回はキーポイントはで、シンプルだからこそ難しい、こういう曲って。まずリズムキープと、さっきも言ったけど、演奏はね、すごい簡単なんだけど、ちょっとなんかこう脱力して、ちょっとの、なんていうかな、大人の悲しみを携えたリズムと、そのやっぱボーカルですよね。ボーカルのその渋さみたいなのをちょっと表現したいなと思うんですけど、はい。やっぱ今日、かっこいいバージョンとしては、ね、やっぱリズムですね。今日出てくるリズム、これです。はい。ルンルンビートと8ビートが混ざったやつですね。つまり、跳ねたリズムの8ビート、シャッフルの8ビートという言い方もできると思います。はい。一応、ガズレレ的にはルンルンビートと8ビートの混ざったやつということなんですけど、今映ってる弾き方、ここにちょっとリンク貼っておきます。このリンク先はウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの1枚で、その中にそれぞれルンルンビートと8ビートの弾き方解説ありますね。それちょっと見てみてください。じゃあちょっと C で、Am でちょっとこのリズムの、ノリをちょっと勉強してみましょう。やってみます。1,2,3,4 こんなノリですね。跳ねてんの、ドンダドンドン、跳ねてるんだけどアクセント忘れずに、ジャンジャージャンジャジャンジャンジャージャンジャジャ、跳ねたリズムで8ビート。普通の8ビートだとジャンジャジャンジャジャンジャンジャジャンジャジャじゃなくて跳ねてるんですよ。ジャンジャジャンジャンジャンジャジャン、跳ねてる上にアクセントがドンダドンダン、後ろに来る、これが大事です。ちょっとこれ表にするとドンダドンダンドンダドンダン、アクセントが大事になります。これで歌っていくわけです。ちょっと最初のところやってみますと、せーの、さん、はい、ダンダンディンダンチュビダルン、こんな感じ、ツンダーズンダーンズン、ゆったり落ち着いてこうリラックスしてるような、ちょっと切ないような
ちょっとこう脱力してるような、元気もりもりじゃないんですよ。やっぱりこう、なんていうのかな、こう、ブルースマンですよね。ブルースマンみたいな、こう、ジャズマンというか、なんというかこう、渋い感じ。とにかくこのリズムでも表現していきましょう。やっぱそれと、こうするように、それやっぱ歌の、なんかこう、切なさ、悲しさ、でもなんかこう、なんかそんな世界観あるじゃないですか。あれをやりましょう、あれは。あれはもう、これはもうなんかそういうイマジネーション大会みたいな感じです。演奏は難しくないから。そういう世界観出すのっていうのは、まだこういう簡単曲ならではだと思いますからね。簡単難しいっつったら簡単なんだけど、 だからこそそこが難しいっていうのはね、なんか今までのようこのテクニックとかリズムのこう決めみたいなのはないですけど、ムードとか世界観を表現するっていうそこの絵のトライみたいな曲だと思います。はい、あのウイスキーのなんかいい感じの世界観を本当に引っ張り出しているなというふうに思います。そんなイメージも一緒に、はい、この曲演奏していきましょう。ゆったり気分で跳ねてるリズム、体でこうキープするのがキーポイントになると思います。さあそれではやってまいりましょう。夜が来るサントリーオールドウイスキーの CM ソング、夜が来る、かっこいい場所やってみる。 1, 2, 3, 4CM ソング、夜が来る、渋いな、やってみました、かっこいいバージョン、なんか本当なんかね、あーいい気分だった。あのちょっと柔らかいリズム、跳ねたリズムがですね、落ち着いたあのリズムがもうたまらなく気持ちがいいんですよ皆さん。はい、ぜひこのねニュアンスをこうつかみ取って、あの体をこうゆっくり揺らして、楽しく演奏していってみてください。さあちょっとお知らせです。ちょっと冒頭にもお知らせしましたけど、ガズレレ2年ぶりのイベントということでご紹介させていただいてるんですけど、本当ありがとうございます。9月の9日と9月の9日の東京吉祥寺と10月21日の大阪、梅田なんですけど、ソールドアウトです。皆さんありがとうございます。とはいえまだあと3会場、まだチケット予約受け付けておりまして、旅に出ましょうよ。まず8月18日仙台です。皆さん、ずんだ餅と、牛タンと、笹かまぼこを食いにグルメツアーと一緒に、でいやなんか来るのはいかがでしょうか。夏休み中ですよ。8月18日9月の2日は名古屋です。名古屋といえばもう手羽先とですね、あと台湾ラーメンとですね、食べ物ばっかりなんですけど、ウイローとかありますからね。はい、で11月2日は横浜です。横浜といえば中華街だとかね、いろんな美味しいものありますから、あの中松とかまで行くとね、もうおしゃれな店も行ったりし、そんな感じで他のものとこう抱き合わせでこうガズレレツアー参加するいかがでしょうかということでご案内中です。概要欄にリンク貼っておくんで、ちょっとしっかり
見といてください。あとそれとこの本ね、紫色の新しい、簡単ウクレレソングブック4も大好評新発売になりましたんで、はい、100曲入りのもうね名曲ゾロです。こちらもゲットの方よろしくお願いします。皆さんこれ入ってますか、ガズレシピというアプリがあるんですよ。ガズレレのガズレレではですねアプリもあるんですよ。楽譜が見れるようになってます。ぜひ皆さんまずスマホとかタブレットにこのアプリを入れるのは無料ですからね、入れてください。で無料で見れる動画もあるんですけど、この中でもう何ブロックもガズが取り上げてる曲の楽譜がそのスマホとかタブレットで見れるんですよ。自動スクロール機能とかあのメトロノーム機能とかもついてる、めちゃくちゃ便利なアプリがあるんですね。でこれこの度新しい曲また40曲追加されてかなりの曲数になってます。ちなみにガズレシピで載せている楽譜っていうのは、リットミュージックさんの簡単版だけじゃなくて簡単版とかっこいいバージョンが両方載ってる、またねオリジナルのデザインされた見やすい楽譜になってますので、とにかくまずアプリをダウンロードしてもらって、もし気に入ったらその曲1曲からでもブロックでも買えるようになってます。そしてですね、なんとこのガズレシピの楽譜の本当の本のバージョンも今発売しております。こっちもめちゃくちゃ大好評でございます。 Amazon でご購入いただけるんで、ぜひともちょっと Amazon でガズレシピとちょ検索してみてください。あとですね、期間限定で発売しているウクレレはもちろんのことですね、ここにいつも挟まっているガズ両親手作りの水引きだったりキャップだったりストラップだったりT シャツだったりいろんなグッズとかもあります。まずこのガズレレ .com このホームページを見てくださるといろんなものがね載ってますので、ぜひ見ていただきたいのと、あと最近ガズがもう一個始めてるピアノのレッスン動画、どんな方でもあっという間にすぐに弾けちゃうガズピアノという YouTube チャンネルも、こちらも結構盛り上がっててかなり面白いことになってます。これねウクレレ始めている方にめちゃくちゃおすすめです。鍵盤楽器が夢のように簡単に、まさに皆さんがウクレレで簡単に音楽をされたように今度は鍵盤でもできるようになってます。こっちもぜひご注目ください。それでは皆さん楽しく音楽やっていきましょう。ガズレレガズピアノ両方であっちからこっちから音楽を楽しんでいこう。皆さんバイバイ、ごきげんよう。